おいっすおいっす。瞑想のやつなんですけど、動画毎回あげるのちょっと、瞑想は毎日したいのに、声入れるの。昨日声入れたけど、声入れてから、なんか、ちょっと編集したり、編集ってかカットとかしてたら、何あれ、カットとかしたら、なんや、あれや、何言おうとしてたっけ。カットとかしたら、そう、声ずれちゃって、悲しいことに。ちょっとまだ技術もねえから、無事いからさ。けど瞑想は毎日したいと。だから、声あんま上げられへんけど、声上げるラジオの方はたまにで、瞑想動画は毎日、できるだけ毎日上げるっていう感じでいこうかなと思ってます。それでは今回の瞑想チャレンジいきます。やってみようと思います。21分で設定して20分で。よし。今日は足ずれてるかな。今日も足ずれてるかな。どうすんの楽なんやろ。よし。目つきますか。うん。よし。それでは行ってまいります。
ったか。やばい。足の感覚がないぞ。あぐらのかき方が良くなかったのか。足の感覚が、血が通ってなかったのか。足の感覚がない。よいしょ。まあ今日の瞑想はこんなもんで。しときましょうかね。昨日よりはなんかうまくできた気がするな。昨日よりはなんか集中してた気がする。なんかめっちゃ時間長くも感じんかったし、結構早く終わった気がするな。20分が。よいしょ。まあ、雑念とかはあったけど、なぜか足がしびれてる。足の感覚がない。足の痛い。あざした。